きっかけ、一番最初のきっかけがおでこが人より広いっていうことだったんですけど、すごい。菅野俊一と申します。認定されたタイトルは、顔に菅をくっつける最多本数です。もともと小さい頃から私おでこが広くてですね、でおでこ広いって結構周りから言われていたんですけど、なので、自分のおでこは人と違うんだなっていうことを思っていまして、それを使って何かできたらなって思っていた時に菅がくっつくということに気づいて、そのおでこに菅をくっつけたのがきっかけです。例えばおでこだったらおでこにシワを寄せた状態で菅をくっつけるんですよ。で強く押しながらシワを伸ばすと、おでこの底とこの皮膚の間の空気圧がですね低くなって吸盤のようにしてくっつきます。新宿ゴールデン街、私好きでですね、平日も飲みに行ったりして、でそこでお客さんとして、このギネスの盾を持っていくとですね、ギネスの人すごい、ちょっとやってってなってやって、その場が盛り上がるっていう時間が非常に好きですね。菅がくっつくのがですね、実は顔だけではなく体にもくっつくので、体を含めて全身にくっつく菅の最多本数、これを目指したいなと思っております。まだですね、くっつく場所っていうのを何箇所か見つけてはいるんですけども、それを同時にくっつけるっていうのは顔だけの時よりもさらに難しくなりますので、なかなか今すぐに挑戦っていうのは難しそうですね。もっと練習が必要かと思います。本当に自分が世界一だなんてちょっと信じられないと思いました。やっぱり人それぞれ個性があって、で人と違う部分があると思います。でそれがそういう場所をですね見つけて伸ばして、そこから何ができるかっていうのを考えてみると、もしかしたらいいアイデアが見つかるかもしれません。